ないでちょろちょろ出てたから。だからお手はよく運転手の顔見ないと。そうじゃなくってずっと右しか見てなかったもん。これな。ここまで20分ぐらいで来た。10時じゃない。いやもう13時やろ。30分以内で来れるな。ここまでどこで行くからここまで20分か。来れるな。僕らはどこの信号を見ればいいんだよ。これはあっちかい。ここひどくない？でも横断歩道ここにあるけどここの間見えないやんね。あそこに隠れてる信号が。これ関係ないのか。ここはいいのか。指定だから。あれ悪いな。シルバーの車やろ。シルバーの車やろ。いや道路のど真ん中でハザード焚いてスッと左に寄ればいいのに寄らないから。あかんわ。
嫌いだこの歩道。嫌いやな。あ、ごめんなさい。嫌いやでも。